手前15センチまで寄りました。15センチ定規考えてもらうとめちゃめちゃ近いですね。バンパーの先端が15センチでした。はい、ここから細い S 字の方に入っていきます。パイロンがかなり並んでいます。マーカーコンも並んでいる。かなり細い S 字の道を走っていきますが、ここはまずは速さよりも接触しないことが重要です。はい、特に内輪差ですね、外寄って寄らないと内側のマーカーコンだったりパイロンを引っ掛けてしまう可能性がありますので、内輪差に注意しながら走っていきます。はい、今 S 字の方を抜けました。万が一接触した時は赤い旗が上がりますので、そちらの方が接触したよっていう合図になります。はい、続いては車庫入れですね。車庫入れになりますが、通常のワークずっと生産し続けていて、年に何度も出てくる。